ロングバーンマッチ。燃えるかな。お、ついた。火がついた。火がついた。すぐつくね、やっぱりマッチで。お、いい感じで燃えてきよるわ。いい香り。ファイヤーブラスター欲しいな。竹のやつじゃねえけ。いや、竹のやつが欲しいな。あー、いい感じいい感じ。久々に上野さんの薪を買わせていただきました。鍵の位置がちょっと変わってたね。これちょっときついかな。いや、上野さんとこの薪なら大丈夫。ちょっとユニフレームの森の着火剤、メタルマッチでつくかどうか試してみなんでしょうかね。これでついたらすごいな。わわわ、テーブルが焦げある。やばい、これテーブル焦げるな。場所を変えていきます。つかんな。つきまへんな。ちょっと削ってみようか、表面は。結構削れるな、簡単に。で、この粉を一応集めといてと。さあ、どうか。ね。あ、ついた。ついた。ああ、頑張ればつくってことか、これ。竹のファイヤーブラスター欲しいな。